2016年7月24日、故郷の熊本を少しでも元気にするために、東京池袋から熊本まで歩き旅を始めた人がいます。池袋で芸能活動をしている奏かおるさんです。出発した3日目に偶然箱根で出会いました。昨日、おととい池袋を。おとといの4時過ぎぐらいですか、夕方の。今池袋で芸能活動してます。あ、はい、芸能事務所で。あ、そうなんですか。あらら、あ、ちなみにお名前いた。奏か。奏か。どういう活動されてるんですか。あ、そうですね。まあセクシャルマイノリティの方のなんか力になるしたらいいなっていうことから始まって。まあ、いろんな人がでも本当はこうしたいんだけど躊躇してしまうとかそういったことがあるんですけど、やっぱり自分がちょっと、まあ、今回は完全に熊本の応援って感じなんですけど、自転車で一回池袋から熊本までママチャリで行ったことあるんです。え、そういうなんか周りからしたら見たら絶対無理と思うようなことを挑戦してなんか。やり遂げることで、あ、自分もこういうことやりたいとかやってみようって思う、なんか思ってくれる人が多くなったらいいなっていう、そういうコンセプトで活動してます。そう、ちなみに自転車の時は何日ぐらいで行けたんですか。6日と13時間です。6日半ぐらいです。はい、すごい。で、また自転車で帰ってきたんですか。はい、帰りはいろんなちょお世話になったところに寄りながら、ゆっくりと帰ってきました。今回じゃそのもっと倍以上かかる感じですよね。そうですね、今回は最短経路じゃないので 2000キロの40日って考えて、2000キロの1日。え、宿とかはどうするんですか。まあ、宿はちょっと今までもあれだったんですけど、あのコンビニのベンチとかで座って寝てました。ちょっと 1,2 時間ぐらい寝たら回復するんで、また歩いてとかしてまたちょっと眠かったら座ってみて、そんな感じ。本当ですか。暑くなるので大変ですが、はい、頑張ってください。はい、頑張ります。7月24日に池袋を出発した奏さんは、道中いろんな方と出会い、熊本への応援メッセージを受け取りながら、神奈川県、静岡県、愛知県、岐阜県、滋賀県、京都府、奈良県、和歌山県、大阪府、兵庫県、そして8月17日現在、出発から25日目、岡山県に入りました。今日も旅は続いています。Twitter や Facebook などで近況を発信されているので、皆さんもぜひチェックされてみてください。